さあ YouTuber の真似事してみます。
本当はまあいいんか、切り落とす前にネジと思ったんだけど、そうもいかないのでこれでこれ締めるとここ潰れちゃうんでちょっともったいないんだけど、潰れない程度に軽く締めます。洗って一応これでステップ完成です。あとここに穴を開けるんですけど、本当は2面幅取って締めるようにするんですけど、うちフライスがないんで、ここに穴を開けてドライバーを入れて締めるというタイプのステップしかうちではちょっと作れません。で、あとキャップを作ります。キャップを作ります。